よし、やっていきましょう。思い出屋へ行ってみましょう。いきまーす。お、すげえ、喋ってる。店の店員さんも喋るようになったんだ。進化してるじゃん、妖怪ウォッチ2。いい感じ、いい感じ。あ、発汗ベーカリーもある。でも今お金0円しかねえからな。妖怪から早くお金をくすねないとね。BGM もすごい変わってる。アレンジされてるんだ。いい感じになってるじゃない。進化してるんだね。グラフィックも結構変わってるのかな。なるほど。街並みも少しおしゃれになってる感じ。歩きやすくなってる気がする。いいじゃない。あ、なんでお店がなくなってる。おかしいですね。確かにここにあったはずなんですが、やっぱり幻を見ていたのか。でも草の生え具合からして何かが建物があったっていう跡はないけどね。そういえばウィスパーはどうしてこのガシャンの中に入っていたのね。あれなんで誰かに封印されたの。それはですね、ま、話せば長くなるというか、あ、やっぱり知らないんだ。いつの間にか封印されちゃったのかね。なんだろう、金さん銀さんにやっぱ封印されたのかな。仕方ありません。今のところは、今日のところは、一旦引き上げましょうか。うん。そっか。何も手がかりがないんだね。あ、調べられる。あ、虫がたくさんいんじゃん。すげえ、少量バッター。捕まえよう。しかもレアもやるよ。レア狙っていきます。行ったんじゃないこれ。あっはっは、どやレアゲットです。やったぜ。少量バッター、星を手に入れた。やったー。じゃあ普通の少量バッターも捕まえて、あ、またレアがいる。またレア狙っていこうか。ほっ、これいけたんじゃない。あー、惜しい。あー、仕方ないか。まあ、レア一匹持ってるから普通のでもよかったんだけどね。またレアあるんだけど。絶対レア狙っていこう。ふっ、これいったでしょ。あー、行き過ぎちゃうのは、あなたのせいよ。ダメか。あー、なるほど。でも一匹レア捕まえたからいっか。よし、じゃあ戻ろう。どこ行けばいいんだろう。お、どうした。ん、このビビビと来る気配。いますよ、この近くに妖怪が。妖怪？本当にすげえ顔グラがめっちゃ増えてる。表情豊かになってんだけど、アブくん。間違いありませんって。私のアンテナがキャッチしたんですから。そのなんかうんこの先っぽみたいなやつが。ウィスパーの頭のくるくる、それアンテナだったんだ。そうだったんだ。無駄にあるかと思ってたけど。むむむ、ゴミ捨て場あたりが実に怪しい。調べてみてください。ゴミ捨て場か。調べてみようか。まあ、猫ちゃんがいる。ねえよ、かわいい。調べてみます。わ、来たね。いやー、見事の山ですね。でも、よーく見てください。はいはい。妖怪たちは、こんなところに潜んでいたりします。妖怪レンズで調べてみましょう。はーい。と、隠れている妖怪にレンズを合わせると、分析状態になります。レンズ周囲に表示される分析ゲージが満タンになると妖怪発見となります。逃げる妖怪にレンズを合わせて、ゲージを満タンにして発見してください。何かが、いる。なるほどね。またこの雑誌なんだ、カゴちゃん。なんでこれさ、雑誌だけ捨てられてんの、いつも。どんだけ人気ないんだろうね。あ、これなんだろう、一寸帽子みたいな、なんか爪楊枝持ってるキャラかな。名前忘れちゃった。なんか今回難しくね、追うの。さあ、どうでしょう。新しい妖怪出てこないかな。あ、新しい妖怪。片付け雷だって。片付けが嫌いなのかな。新妖怪じゃん。2になって新しく出たのかな。こんにちは。仲間になって。お、拙者は、片付け家来。戦よりも掃除に生きる道を見出した清き足軽だクリン。あ、クリンだって、かわいい。片付けしてるのになんでゴミ捨て場にいたの。なんか妖怪パッド持ってる。妖怪不祥事案件で言うところの。うちにお友達が遊びに来るの。まあ大変、急いで片付けないと。というふうに世の奥様方に取り付く例が数多く報告されている妖怪です。あ、掃除好きになれるっていい妖怪じゃない。俺も取り付いてほしいわ。どうしたの。綺麗にして一体何が悪いんだクリン。いいんじゃない、俺もね全然いいと思うよ、うん。あ、さては近頃この辺りでゴミを捨てる不届き者はお主らだな。否定できないね。丸いボール投げた記憶があるから。今まさにウィスパーというゴミを捨てちゃったからさ。違うよ、俺たちの話ちゃんと聞いてよ。問答無用、拙者が綺麗さっぱりお主らを片付けてやるクリン。くー、交渉は失敗のようでウィス。そんな、もう戦うしかないんだね。いつ交渉したの。妖怪パッドでメールでも送ったのかな。こうなったら仕方ありません。妖怪ウォッチの本領を発揮するときです。妖怪ウォッチの
妖怪メダルを使ってお友達妖怪を呼び出し戦ってもらいましょう。もう説明口調なんだね。もう記憶取り戻したんだからわざわざ説明しなくてもいいような気がするけど、まあ2から飼い始めた人用なんだろうね。あ、すっごい汗かいてる。うん、ジバニャン、お願い、俺の友達出てこい、ジバニャン。お、お、ムービー来た。おお、おお、おお、なんかかっこよくなってる。すげえ。おお、ジバニャン。妖怪メダル。いいね。ブリッジ召喚。かわいい。ジバニャン。おお、プリッチージバニャンだって。すげえ。演出までこだわってるんだ今回。めっちゃ輝いてるよ。むにゃむにゃ。何か言おうかにゃ。寝てる？なんで？トラックと戦ってたんじゃないの？ついさっきまで普通に話してたのに。妖怪たちは普通に暮らしています。それを呼び出すわけですから、こういうこともありますって。確かにね、突然呼び出されるわけだからね。どうすんの？おしっことかしてる時に呼んだら。プリッチーとか言いながら小便撒き散らすんでしょ。やめて。そうにゃん。こっちにも生活があるにゃん。そうだね。でもまた寝ちゃった。戦ってくんないの？気まぐれなんです。なんせ、猫ですからね。私ね、ちょっとね、妖怪ウォッチのアニメの方を数話ほどちょっと見たんですけれど、なんか今回の妖怪ウォッチ2はどっちかっていうとアニメ寄りになってるのかな。性格的にもウィスパーの性格もなんかさ、1よりもなんかちょっと砕けた感じになってるもんね。アニメ寄りになってるよね。こらー、無視するんじゃないクリーン。あ、ごめんなさい、すいません、なんかちょっと漫才始まってしまいまして。うわ、どうしよう、片付けないか、もうカンカンだ。ここはできる妖怪筋、このウィスパーにお任せあれ。あのさ、ガチャボンの束持ってきてさ、モンスターボールみたいに投げれば捕まえられるんじゃないの？ゲームが違くなっちゃうけど。ジバニャン、もし戦ってくれたら大好物のチョコボーをご馳走しますよ。あ、チョコボー大好きなんだよね、ジバニャン。このアブくんが、ちょっと待って、俺小遣い0円なんだけど、もんなしなんだけど、買えないってやめて。大事な友達のため、俺っち頑張るにゃん。現金だな。物につぶられる猫。ちょっと、ウィスパー、何勝手なこと言ってんの？ちょっと、やめて。あはは、でもおかげでやる気出たみたいですし、まあ結果オーライということで、恨むぜ、ウィスパー。ほんと使えない執事だな、俺。ああ、もう待つの限界、クリーン。綺麗に片付けてやる、クリーン。とにかくアブくん、バトルです。張り切っていきましょう。よし、任せなさい。バトルマスターの私があっさり勝利をつかんで、あ、すごい、演出もちょっと変わってるね。片付けない。コマンドで必殺技。妖怪は勝手気ままに戦いますので、何もしなくてもバトルは進みます。バトルの大きな見どころ、それは技を選んで必殺チャージです。必殺技ね。指示通り操作して友達妖怪の容器を満タンにしてください。強力な必殺技で敵の妖怪をやっつけちゃいましょう。はい、わかりました。まあね、1でやったからね、戦闘は簡単だね。うん。まあ、もし2からね、実況見始めたという方は、ぜひともね、1の方も見てください。はい、露骨な宣伝で。じゃあ戦っていきます。技 OK。もう技使えるんだ。じゃあ普通に技、あ、強っ！ちょっと最初の敵にしよう、強くねえか？狙う使えない。技しか使えない今。で、技使います。ちょっと強すぎだろ、こいつ。回します。スライドパッドを回して、回して、回して。いけ！百裂肉球だ、ジバニャン。ガードされてるけど。百裂肉球。おお、喋ってる！すげえ！めっちゃ進化してんじゃん。ガードされてるから全然ダメージ受けてないんだけど。より、おお、倒した。おお、勝利の BGM も変わってる。いいね。すごいアレンジされてるね。初勝利です。ありがとうございます。最初の敵にしては、なんかめちゃめちゃ強くなかった。とりあえず勝ちました。お、ミニ経験値玉をゲットだよ。へえ、なんか正月チックになってない？全体的に。おめでたいからいいけどさ。お、にゃっはっは、見たか、これが友情パワーってやつだにゃん。友情の湯の字もなかったけどな、俺何もしてないけど。まあ、指示したからいいのか。弊社の負けたクリン、友達のため、ここまで戦えるとは。なんと美しい友情、拙者、感動したクリン。ぜひとも、拙者も、お主の友達に加えてほしいクリン。クリーンな関係でいきましょうね。うん。私のプライベートゾーンに踏み込まないで、一歩、なんか、ちょっとね、壁を作った関係っていうのかな。クリーンな関係でいきましょう。もちろん OK だよ。掃除の邪魔しちゃったし、こっちも悪かったしね、ね。全部こっちが悪いわな。勝手にさ、住処を荒らして、で、喧嘩売ったわけだからね。なんと心が広い。ますます惚れたで、クリーン。では、よろしく頼む、クリーン。
強いのかな、片付けらいは。とりあえず掃除全般は全部、ま、押し付けようぜ。家帰ったらまず掃除させよう。お、やった、片付けらい、片付けらいだって。いいね、ルンバ買わなくて済んだわこれで。片付けらいニックネームつけますか。あ、じゃあつけます。じゃあルンバで。そのまんまや。はい、オッケーです。ありがとうございます。いいじゃない。やりましたね、アブくん。質としても、鼻が高いです、ウィス。あ、高いで、ウィス。いいじゃない。こうしてお友達が増えていくと、多くの妖怪メダルを持つことになります。そんな時におすすめなのがこちら。妖怪大辞典でウィス。これを使えば、たくさんの友達メダルを、すっきり収納することができますよ。いいじゃない。これ、現実でも販売されてんのかな。ね。メダル入れとかありそうだよね。ありがとう、ウィスパー。これからお主の活躍が楽しみ、クリン。では、また会おう。そうだ、君にも活躍してもらわないとね。さあ、一件の着したことですし、今日のところはこれで帰りましょうか。にゃー、アブの家でチョコボー食べ放題にゃんね。あるかな、家にストック。大丈夫かな。いや、やっといつもの3名が揃ったんです。ここは楽しく帰りましょう。いつもの3名。まあ、いつもの3名かわかんないけどね。うん、まあアニメではいつも3人でいるからね。そういう設定なんでしょう。いやー、ジバニャンかわいいな。そっか。しかし、あ、また出てきた、金さん銀さん。あ、本当に金って名前かよ。やれやれ、また妖怪ウォッチがあの子供の手に渡ってしまったぞい。バカな。妖怪ウォッチは一度我らがこの世から消した。この世から消した？存在をなくしたってこと？何か手を打つ必要がありそうじゃ。今日のところは一旦引くとしよう。今のうちに狙えばいいのにね、レベル1のうちにね、狙っとけば勝てたのに。なんでこういう悪役ってさ、弱い敵をわざわざさ、送り出してレベルを上げさせるんだろうね。レベル1の状態で襲いかかれば絶対勝てるのに。大辞典アプリを手に入れた。あ、今回もアプリなんだ。妖怪メダルアプリ。はぁ、全部アプリ化しちゃってるんだ。なるほどね。妖怪もハイテク化が進んでいると。お、カイチの、あ、カンチのハイテク鬼ごっこ。なんだろう、鬼ごっこって。ハイテク鬼ごっこ。機械を使った鬼ごっこかな。あ、GPS 機能を利用した鬼ごっこってことか。すごそう。あー、どうしたの。あははははは、思い出した。顔やめろ。なんだよ、その激ガチックは。うるさいな、急に大声出さないでよ。ウィスパー、どうかしたの。その顔やめて、笑っちゃうから。3はすぬ。時が来るまでずっと黙っておくつもりでしたが、どうしたの？とうとう来てしまったようですね。妖怪ガシャについて話すこの時が、お、やっと秘密が明かされるの。何なのあれって。お、ウィスパー、さっき思い出したって言ってなかった？ってことは忘れてたってこと？ぎくー。はあ、お、とにかくお友達妖怪を増やすせっかくの大チャンスなんですってば。はい、近い。大森山のご神木を目指しましょう。詳しい話はそれからです。あ、またあそこまで行かなきゃいけないんだ。あの思い出どうだっけ。あそこまでの距離だったらすげえ近くてよかったんだけどね。あー、じゃあ大森山行こうか。大森山のご神木へ行こう。あ、ちゃんとジバニャンたちいるじゃん。ジバニャン、俺っちここに住むことにしたニャン。ふんふん。え、どういうこと。まあ、もともとジバクレなんだよね、ジバニャンって。だからジバニャンって言うんだよね。それはだニャン、俺っち追い出されちゃってニャン。どこから。俺っちは横断歩道のすぐ近くにずっと住んでいたにゃん。でもある日うちに帰ったら、あ、うちがあったんだ。あ、すげえんだけど猫、かわいい。なにこれ、知らにゃんやつに場所取られてたにゃん。全部自爆霊なのかなこれ。え、超かわいい。全部ちょっと引き取ろうよ。え、これだけでいいわ。ウィスパーの代わりにこいつら連れてこようぜ。最近自爆霊が増えて住宅事情がやばいことになってるにゃん。あ、じゃあなんかいろんなところに住み着いてるってことなんだ。だから他に住むとこもにゃくて、そんなコーナーでここに住むことにしたにゃん。いいじゃない、かわいい。住むとこがないなんてかわいそう。でももう死んでるんだよね。別に家に住まなくてもいいんじゃないの。だってもうさ、死んでるんだから、これ以上死にようがないわけだからさ、ね、歩道とかで寝てても全然問題ないわけでしょ。ジバニャン、迷惑をかけないようにいてくれるならうちに住んでもいいよ。そう、迷惑をかけないだったらいいよね。あの毛玉とかも全部自分で処理するとかさ、そういうこと全部してくれるなら全然いいけど。ほんとかにゃ。うん、ジバニャンは友達だし、アブくんいい人すぎるんだけど、まるでアブさんみたいにいい人。わかったにゃ、良い子にするにゃん。いいね、ジバニャン可愛いわ。猫のくせに従順だね。ウィスパー、ウィスパーなんでいいの。アブくん、
まさかそんなことないと思いますが。どうしたの？この私を差し置いて旅のお供を変えるつもりじゃありませんよね。変えられるなら変えたんだけど今すぐに。なにこれ。妖怪執事ウィスパー、ご用命は私。え、なにこれ、バーンだって。すでにお供にしています。え、ジバニャン。なにこれ、他の妖、あ、ジバニャンは、なるほど、ついてくるキャラ変えられるんだ。前回パート1でさ、ウィスパーじゃなくてジバニャンを後ろからついてくるようにしたらいいのになとか言ってたけど、変えられるんだ。他の妖怪とかもジバニャン以外でもできんの？あ、ルンバとかでもできるんだね。すげえ。ちょっとルンバの能力見てみようか。このゲンって何？元祖って意味か。元祖しか出てこない妖怪ってこと？へえ。お片付けの陣、丁寧かつ激しくデッキブラスをこすりつけ味方全体をお祓いする。あ、新しい技だねこれ。味方全体のお祓いをするだって。いいじゃない。結構お片付けをする。取り憑かれた妖怪は清潔パワーで少しずつ HP が回復する。あ、ルンバ強い。これ進化してもさ結構使えるんじゃないかな。悪い取り憑くにかかってると全ステータスがダウンする。あー、これはちょっと厳しいな。マイナスすぎるね。なるほど。ジバニャンは変わってないんだね。百裂日球。あ、痺れるお札だって。ちょっと変わってる。取り憑かれた妖怪は足が痺れるお札を貼られ素早さがダウンする。素早さダウンか。結構いいね。なるほど。って言ってるけど、じゃあ妖怪執事ウィスパーバーン。ちょっと変えてみようか。じゃあジバニャンに変えます。よし。あ、消えた。おお、ジバニャン。ジバニャン。悪いんですけど。それ言わないで。この有能執事たる私を差し置いて他の妖怪をお選びになるとは。アブ君、それはあまり良い選択とは思いませんけどね。いや、ジバニャンの方が絶対可愛いもん。ほら、あー、絶対ついてくる。可愛い、ジバニャン。もうウィスパーなんていらないんだけど。あ、お母さん、おはよう。見て見て、可愛いでしょ、ジバニャン。ね、やぶ、今日の晩ご飯何食べたい？ビーフストロガノフとか、あとなんだろう、カツ丼がいいかな。カツ丼なんでもいいけど、なんでもっていうのなしね。あー、お母さんそういうの困るんだよね。献立聞いたらさ、ね、なんでもいいって。まあ、確かになんでもいいんだけど、お母さん的にはメニューをさ、献立考えるの大変だから言ってほしいんだよね。なるほど。じゃあビーフストロガノフでお願いします。あとね、ジバニャン用に、あとね、鰹節のひつまぶしとかお願いしますね。よし、じゃあ行こうか。大森山、大森山ちょっと変わってんのかな。あ、アブくん、ちょっと待ってください。どうしたの？またついてくるの？何？夏の間はこまめに栄養を取らないと妖怪でもすぐバテてしまいますからね。栄養？ぜひこれを持って行ってください。羊である私からサービスです。いや、さっきかい、あの、なんかもうさ、羊変わったんだけど、ジバニャンに。あ、梅おにぎり3個だって。あざっす。アイテムは妖怪バッタの持ち物で確認できます。食べ物や道具は、アイテムを選んで使うことができますよ。うんうん。食べ物全般が、HP 回復で、飲み物全般が妖力回復なんだよね。バトル中に妖怪の好きな食べ物を与えると友達になりやすいですよ。これは相手の妖怪ですね。相手の妖怪に食べ物を使うと仲間になりやすくなると。なる。足りない時はお店でも調達できます。備えあれば憂いなしです。ウィッスー。ありがとう。町には数多くのお店があり、お店によって扱っているものが違います。例えば、圧巻ベーカリーではいろんなパンが使えますし、よろずマートでは買い物だけではなく、いらないものを売ることができます。ちょっとさ、このウィスパー頭のさ、あれがちょっと増えてる。髪が増えたのかなこれ。友達にしたい妖怪の好きな食べ物はお店で買って用意しましょう。わかりました。あ、猫ちゃん来てる。はーい。宝箱が見える。これは確かベランダから行かなきゃいけないんだよね。大したアイテムじゃないだろうけど、なんだろう、よいしょ。お、超経験値玉か。経験値玉はな、まあ、今使っちゃってもいいんだけどね。超経験値玉でもさ、今のレベルならレベルアップするんじゃないかな。じゃ、とりあえず大森山の方行きましょうか。おお、すげえ。大森山、すっげえ野良猫いいんだけど、なんでこんなたくさんいいんだろう。これ全部自爆霊なのかな、もしかしたら。アジバニャン、かわいい、ちゃんとついてきて。走ってる姿もかわいいんだけど。いいね。ここら辺、コマさんとかいなかったっけ？今はいないのかな？あ、ダメだね、いないね。虫取りもしたいけど、先にこっち行こうか。お、なになに？あれ？アブ君、どうしました？ウィスパーどっから喋ってんの？ついてきてんの、あいつ。なに？前に進めないんだよ。どうしてだろう？当選棒がいるんじゃない？まあ、でも、あ、無理壁だっけ？そんなわけではありませんって。ほら、行きますよ。え、ウィスパー、どういうこと？ジバニャンがウィスパーの真似してるのかな。あ、いけない、やっぱり。なんだろう、これやっぱり前に進めないよ。おかしいですね。これは妖怪の仕業かもしれません。妖怪ウォッチで調べてみましょう。
はい。神社に続く石段を調べよう。なんだろう。あ、違う。ハリセンボン、なんか当選針か。当選針だっけ、当選棒だっけ。来たー。こいつはもうワンにもいたもんね。妖怪を見つけた。こいつ反撃スキルが強いんだよね。こんにちは。あ、当選本ね。うん、ふん、ふん。こっから先は通行止め本。ふんふんディフェンスか。何それ。ウィスパー、こいつってどんな妖怪なの。いや、君あったでしょ。記憶取り戻したなら知ってるはずでしょ。ちょっと待ってくださいね。お、これは厄介な相手ですよ。やつの名は当選本。道行く人を当選棒することに情熱を注ぐ変な妖怪です。あれもう迷惑すぎるわな。何の得もないわ。妖怪不祥事案件で言うところの、あの子に今日こそ告白するって決めたのになぜか一歩踏み出せないですね。はあ、また妖怪だね。じゃあ俺が好きな子に告白できなかったのはもうこいつのせいなのか。許せない。こういう時は話説得するか、戦って説得するか、力ずくでいきましょう。この針全部折ってやろうぜ。はたまた戦って説得するかですね、うん、めちゃくちゃにしてやろうぜ。戦うの？俺話してみてもいいんだけど。話でもね、通用する相手じゃないんで、もうボコボコにしちゃおうよ。ジバニャンとか、ジバニャンと片付けないもいますし、大丈夫ですって。ほらほら。どうしても先へ進みたいんだったら、この俺を倒してから行くんだ。ボン。そう、手っ取り早いからね、戦った方が。ボコボコにしてやろうぜ。じゃあ、お、自由気ままに戦う妖怪たちですが、実は4つの戦法を使い分けています。そう、攻撃、妖術、ガード、取り付く。そしてサボることもあると。攻撃、妖術、ガード、取り付くの4つです。しかし、たまにサボることもありますが、そこは許してやってください。ウィッスー。まあ、妖怪は気まぐれだから仕方ないよな。よし、戦っていきます。じゃあさ、ルンバの技使ってみようか。どんな技か。なぞれ。なぞります。なぞるのもね。なぞるは変わってないね。けど、戦闘中に喋るの超嬉しいんだけど。いいね、ジバニャ。喋ってどんどん。いけ、ルンバ。後片付けの陣。しつこい油汚れも、これでスッキリ。あ、そっか。攻撃技じゃねえんだ。すっかり忘れてたわ。でもいい感じ、いい感じ。よし、取り付いてスッキリすると。じゃあ、ジバニャの技で決めちゃおうぜ。打って、打って、打ちまくる。いけ、ジバニャ。百裂肉球じゃにゃ。いいね、喋るのすげえ嬉しい。またカードされてる。やっべえな、強えな、こいつ。狙うとかアイテムが使えないんだけど。いけ、よし、倒した。なら、チュートリアルが終わるまでは使えないのかな、狙うアイテムは。よし、勝利です。イエス。ワンの BGM に慣れてるからちょっと違和感があるね、勝利 BGM。 とりあえずゲットです。高菜おにぎりもゲットだよ。やったぜ。さあ、勝ったんだからどいてもらおうか。なかなかやるじゃないか。ほら、到底版。素直だね、結構。やりましたね、アブくん。うまく説得できましたね。説得というのか、それは。暴力では何も解決しないよ。妖怪たちとのバトルにはいろんなコツがあるんです。少しずつ慣れていきましょう。そうだね。早く狙う使うようになりたいんだけど。バトルのヘルプが追加されました。ありがとうございます。なるほど、なるほど。まあ、チュートリアルのセンターだから負けるわけにはいかないわな。さあ、大森山来ました。神社。あ、こんにちは、おじいちゃん。わしの自慢のお札じゃ。わしに習ってやるぞ。どこのお札なの？あ、高いね。1000円はちょっと子供にはね、高すぎるわな。じゃあ、また来ておくれ。ここからちょっと1000円札盗んでいこうか。100円入れますか。100円なんて持ってないよ。100円とか高価すぎだろ。5円でいいよ。5円で5円があるようにね。それか20円、20の円があるように。あ、来た。これはセーブポイントですね。バトルに疲れた妖怪たちを休ませるときにはキュッピーを利用しましょう。キュッピーはヨロズマートの店内や壇上内にひっそり佇んでいます。見かけたらキュッピーの力で妖怪の HP を全回復してもらいましょう。いい人。キュッピーでは妖怪メダルの入れ替えや日記をつけることもできます。とりあえずセーブしとこうかね。よし、じゃあ行きましょう。この奥におみくじあるんだよね。おみくじじゃない、ガチャポンか。よし、久しぶりのガチャ引けるのかな今回。100円ないけど。お、来た。さあ、ご神木の前に到着です。ウィッスー。なんかちょっと位置変わってない？ねえ、ウィスパー、そろそろ教えてよ。ここに来て何をするの？あ、やっぱ記憶は全部蘇ってるわけじゃないんだ。ところどころ忘れてるんだね。ウィッスー、実はお友達妖怪を簡単に増やす方法があるんです。そう、これです。それがこのガシャマシン、妖怪ガシャです。ウィッスー。古い言い伝えによると、このガシャはある有名なお坊さんが作ったものだそうで、ウィスパーこれに封印されてたんだからね。
この中には数多くの妖怪をはじめとして様々なものが封印されているそうです。妖怪だけにしてほしいわ、物とかいらないから。つまりこのガシャから妖怪を出してお友達になっちゃえば、あら簡単、楽勝でお友達妖怪をゲットできてしまうってわけですよ。これさ、序盤から S ランク妖怪とか出るのかな、それとも妖怪ウォッチをパワーアップさせないと仲間にならないんだこれね。どっちなんだろう。そんなに簡単にいくかな、変な妖怪とか出てきたりしない。それなら心配ご無用、このエラベールコインがありますから。何エラベールコインって。え、おー、なんかすごいの出た。エラベールコインだって。まさか妖怪を選べるとか。コイン、これって何なの。このコインで妖怪ガシャを回せば出てくる妖怪を選べるのです。ウィッス、最高のメダルすぎるんだけど、何それ。へえ、便利だね。じゃあ早速回してみようか。ちょいまち、このエラベールコインは1枚しかない激レアアイテムなんです。普段はお目当てのものがあってもそれが出るかどうかは時の運。しかしこのコインはそんなの気にせずにゲットできるありがたいものなんです。欲しいわそれ、量産してお願い。ですからこのコインでガシャを回すのはよく考えてからにしてくださいね。うん、分かった。妖怪ガシャのヘルプが追加された。え、じゃあさ、いきなりさ S ランク妖怪とか取れるの。オロチくんとかキュービとか。え、じゃあちょっと回してみようぜ。エラーベル、あ、持ち物だって。今回ゲームコインないのかな。エラベルコインで、はい、使います。お、ガシャから何か出るか選べる気がする、気がするだけ。え、何これ、この3匹しか選べないの、やだいらないんだけど。これさ、え、何、 S ランク妖怪とか選べないのかな。何回もやってると違う妖怪が選べるとかそういうことないの。特別な妖怪を選べる特別なコイン、どの妖怪にするかしっかり考えよう。え、どうなんだろう、後半になればさ強いキャラ選べるとかそういうことありえる。もう一回ちょっと使ってみます。はい、でキャラが変わってるとかないかな。あ、やっぱこの3種類固定なのか。でこの中だったら暴露バーかな、 D ランクだし。お世話がさ発動できるから回復できるでしょ、仕返しも強いけど。じゃあ暴露バーにします。え、どうなんだろう。でも最初からさ、ね、S ランクは絶対無理だよね。じゃあ、ちょっと使っちゃいます。そのうちまたゲットできるでしょう。うん、それに最初からね、強い妖怪ゲットしちゃうとつまんなくなっちゃうからね、強すぎて。さあ来い、来たバクロバーだぜ。あ、鳴き声聞くの忘れた。ババーン、これからよろしく頼むよ。よろしくバクロバー。バクロバー、バクロバー、いいじゃない。ニックネームじゃあつけます。じゃあ、はい、じゃあフミオかっこメスでちょっとフミオちゃんかテツコちゃんかね、どっちか迷ったんだけど、まあフミオちゃんっぽい顔してるんで、フミオちゃんで。で、あのちょっとご老人になってくるとだんだんオスメスの区別がつかなくなってくるんで、私は女よっていうことをアピールするためにかっこメスにしました。はい、じゃあフミオかっこメスでお願いします。よろしくお願いします。いいんじゃない、フミオカッコメスの情報を妖怪大辞典に登録した。まあね、人面犬とかさ、あの3匹は両方とも普通に手に入る妖怪だからね。んー、まあ待ってもよかったんだけど、3人いないと結構厳しいかもしれないからね。これから妖怪落ちするなんかさ、敵が強いんだよね今回。ははは、妖怪ガシャのこと気に入っていただけましたか。気に入った、毎日引く。うん、またやってみたいな。コインを見つけたらまたやりに行きましょう。いやー、妖怪ガシャって本当にいいものですね。そうそう、妖怪たちの中にはいろんな種族がいることに気がつきましたか。あのプリッチーとか豪傑とかでしょ、不気味とかだよね。お、妖怪メダルメニューに書かれたマークで妖怪の種族を確認できます。不気味、ニョロロン、勇ましい、不思議、薄ら影、ポカポカ、プリッチー、豪傑。ここら辺まだ全然覚えてないわ妖怪はその種族によって得意なことが変わるんです。種族の組み合わせ次第でバトルの戦い方が大きく変化しますよ。これ敵に合わせてこっちのキャラも変えていくっていう手法がいいんだろうね、本当は。同じキャラばっか使わないで。うん、なるほどね。お、妖怪メダルが集まってきたら次はメダルの配置を考えましょう。妖怪メダルで手持ちのメダルを並び替えができます。同じ種族を戸棚同士でつなげるとバトル中に様々な効果を発揮します。うんうんうん、それが陣形です。陣形は2匹より3匹つなげた方がより強くなります。まあ隣同士に同じね種族のやつを並べると陣が発動すると。勇ましの陣は力がアップとか、プリチーの陣は素早さアップとか、そういうことだね。陣形を意識して妖怪を並び替えればバトルで有利に戦えますよ。いろんな妖怪たちとお友達になれるのはいいですね。だね。うん、ではお家に帰りましょう。
そっか、ガチャ引きに来ただけだけどね。クマくんたちどこにいるんだろうね。遊びたいんだけど。てかクマくんたちにもさ、妖怪の存在教えちゃえばいいのにね。なんか自分だけね、アブくんだけだとちょっと寂しいよね。なんかネクラな趣味みたいで友達同士で共感したいわ。なんかさ、妖怪トークしたくね、うん、ほんとジバニャンって使えねえんだよみたいなさ、ウィスパーほど無能なやつはいねえよみたいなさ、そういう妖怪トークしたいよねあ、おじさんがいる。あー困ったな。どうしたんすか。おや、あの人何やら困っているようですね。アブくん、少し話を聞いてみませんか。わかった。点々点マークもしくは点々点マーク、青か黄色ね、表示されている人からクエストを受けられます。クエストには頼み事をお手伝いの2種類があります。頼み事は一度クエストを達成すると解決となって、クエストは終わりです。お手伝いはクエストを達成しても同じ人から再度依頼されることがあります。クエストを無事に達成するとアイテムやお金、経験値などがもらえます。いいじゃない。頼み事を忘れてしまった時はクエストから確認してください。クエストを選んでナビを使用すれば目的地までが案内してくれますよ。ただし目的地が時間帯なので不在の時はが表示されませんのでご注意ください。すべてのクエストを制覇し目指して頑張りましょう。ウィッスー。そうだね、今回はちょっとすべてのクエストねこなしたよね。困っている人を見つけたらぜひ力になってあげましょう。いいことをするとやっぱり気持ちがいいですな。うん、そうだね。クエストをやってみよう。鍵キーマーククエストをクリアするとストーリーの続きが始まるよ。なるほど。じゃあ時間もいい感じなんで今日はこれで終わりたいと思います。次回からクエストやっていきましょうかね。どんなクエストだろう。はい、じゃあ今日はこれで終わりたいと思います。お疲れ様でした。バイバイ。